おはようございます。ヴィランさん、昨日のマーケットですが、じわじわと円高進んでますね。はい、昨日は東京時間にアメリカの連邦債務上限引き上げ問題に対する懸念から77円57銭まで円高が進みました。しかし海外時間に入って債務上限引き上げ合意の噂から78円台を回復する動きとなっております。はい、で今日の予想レンジを出していただきました。77円の50銭から78円の50銭ということです。投資者はいかがでしょうか。はい、債務上限引き上げについては引き続き調整が難航している状況に変わりがない模様です。昨晩公表されたベージュブックでもアメリカの経済成長の減速が確認されており、本日についてもドルの割れが重い日となりそうです。うん、でポイントとして挙げていただいたのが来月ですね、8月相場ということですね。はい、個人的には中長期的に円高トレンドがこのまま続くとは考えていませんが、夏場についてはもう少し円高が進行するリスクは残りそうです。例年8月は円高ドル安が進行しやすい時期と言われます。グラフは2000年以降の8月の相場の動きを表したものですが、2006年と2008年を除いた全ての年の8月で円高が進行していることがわかります。はい、また円高となった年について見てみると、お盆以降の後半の時期に安値を記録しており、8月を通してドル円は下落しやすい傾向にあると言えそうです。はい、今年は節電対策の一環で例年とは異なる営業日になる企業が数多くあるだけに、今までの経験則が現れるかどうかは微妙ですが、季節性としてドル円の8月相場の傾向については注意をしておきたいと考えています。はい、わかりました。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。はい、おはようございます。アメリカマーケット終了しました。まずですね、ドル円から見ていきたいと思いますが、ドル円15分足ですね。まずこんな感じになっておりましてね、幅的には 59.7 ピップスですね。アジアタイムですね、ずっと売られてきまして、 S1 も切れて、M1 が 77.60 銭ぐらいですね。77.60 銭ぐらいから、反発をし始めましてですね、ずっともう欧州の後半からアメリカとアメリカにかけてずっと上昇、そしてピボット戻しまで来まして、さすがに売り込まれましたが、これが頂点が 78.14 ぐらいですね。そしてほぼ200円目、いつものね、15月200円目で刺されながら終了と。値幅的には 59.7 ピップスですね。まあまあの値幅でしたね。そして1時間足で見るとですね、こんな感じになっておりまして、やはりですね、ずっとそのこの50円目の戻り売りが 1,2,3 回入ってですね、言ってたんですが、今日は少し売り込みが激しすぎて 77.6 で反発を始めると、またこの今日も50円目とさすがに4回目はいかないで一気に抜けましてですね、ピボット戻しまで行って若干反落して終了というところですね。そして日足的に見るとですね、77.5 まで来て、もうここがあとはヒゲの加減76円台まで来るかというところですね。これはドル円。そして今日はオージーですね。昨日オージーに、若干アジアタイムですね、買いが集まりましてですね、指標を交換したと思うんですが、それを見てですね、アジアタイム、オージー買われましてですね、値幅的には 147.2 ピップスと大きくな商いになっておりますが、ここ見ていただければ分かるんですが、まあ、この2点ね、なんでこの2点って言われたら困っちゃうんですが、この2点で見られると、昨日が 261.8%、 今日は 423.6% 付近でがちょうどアルツでしたので、アジアタイムで、ね、一気にそこまで伸びていきましたね。まあ、あとはさすがに、この辺でもたつきましてですね、若干アメリカタイムで戻されまして終了という感じですね。これ15分足
そして1時間足で見るとですね、こんな感じになっておりまして、1時間足だと見事にですね、この2点結んだトレンドラインの条件がちょうど R2 付近でもありましたので、この辺で、頭を抑えられながら終了というのが分かりますね。これ11時間足で、日足的に見るとですね、日足はもう直近の最高値をですね、更新してですね、来ておりますね。まあ右で戻されてますが、最高値は更新しておりますというとこですね。これが王子、そして最後にユーロを見てみたいと思いますが、今日はユーロはアメリカタイムでですね、大きく、売り込まれましたね。別にドル高というよりはですね、リスク回避のような感じも見受けられましたが、15分足で値幅、今日の値幅 197.3 ピップス、アジアタイムはもたついてましたが、欧州タイムからですね、ゆっくりゆっくり戻り売りが、このボレンジャーミドルを使ってですね、戻りが入りまして、ここのアメリカタイムですね、でボレンジャーのミドルから夜付きから一気にこの黄色の 200MA をですね突破すると、一気に売り込まれましてですね、この S1 も一気に抜いて、そして今日は M1 ですね、 M1 がですね、今日の M1 が、1.434 ぐらいですかぐらいまでつけてですね、あとは小動きで若干戻して終了というところですね。これは15分足、そして1時間足で見るとこんな感じ。1時間足的にはですね、やはり昨日高止まり、そしてアジアタイムで高止まりしてダブルトップをつけて、そこから売りが入ってきたという感じですね。そしてこのブルーの 50M なんかを抜くとですね、このピボットあたりが実際ネックラインでしたが、それも抜いてですね、もうアメリカタイムで一気に S1 も抜いて、この辺のね、金曜日、月曜日あたりのサポートラインまで来てると、もうこれあれですね、感じ的にはですね、このままもう一回この辺で揉み合ってですね、3ゾーンをつけるパターンも考えられますね。まあ債務問題にもよりますが、債務問題が解決すればですね、一旦もう一回こう3ゾーンをつけるパターンも考えられるというような感じですね。以上が1時間足でして、4時間足で見るとですね、こんな感じで4時間足は見事にですね、この2点を結んだ、トレンドラインの上面、まあ王子もそうでしたが、やはりこの辺が頭が重くなってですね、反落、今日は反落ですね。そして見事にですね、レフトとトップができましたので、この辺でもう一回揉めばですね、3ゾーンで下落も可能性もありますね。まああまり決めつけない方がいいと思います。そして日足で見るとこの感じ。日足はですね、この見事にですね、このトレンドラインをですね、一回抜いてるんですが、ボリンジャーのこのボリンジャーの収縮してきているボリンジャーの上限にぶち当たってですね、見事に今日は反落というような感じですね。目指すとすればですね、このボリンジャーミドル 1.426 あたり、か、もう一回この辺で揉み合ってから来るかというところですね。これが日足、そして週足的にはですね、今日は見事に引きがついてしまいましたね。これを反転と見て陰線をつけるかどうか注目ですね。また、マンスリーピボット、ウィークリーピボットの内側にですね、入ってきました。そして今ボリンジャーミドルも強力なサポートになっておりますので、これをまた抜いてくればですね、ボリンジャーの加減までも来る可能性もありますねというところです。以上がテクニカルでして、あとは簡単にまたいつものようにブログから見ていくとですね、ブログのこの左の上がね、デイトレーダーロクサさんのライブショー、アメリカタイムです、アメリカの株についてですが、テクニカル解説ねやってますんでね、テクニカルはね、為替でも株でも一緒なんで、もうこの人は20年近くね、もう一匹狼になってね、頑張ってますからね、
もうなんか猛者に出てくるようなね、あのサラリーマンテクニカルアナリスト、あ、サラリーマンアナリストと違ってね、もう本当にね、自分の自己資金でね生き残ってますんで、まああの本当にそのサラリーマンアナリストは何でもね、ファンダメンタルも後付けで何でもできますからね、もういいように解釈してね、もうあのどうでもうまく解説してるように見えますが、もう本当にねそのファンダメンタルで方向性をつかめてもね、どこでやっぱりエントリーするかエクジットするかわからないとね、そうで勝てませんのでね、そういうところもサラリーマンの人は全然関係ないですからね、もうそんなことあのうまく解説してればね、お給料ももらえるし、ね、会社からボーナスももらえるわけでね、まあ、佐々木さんみたいにね、あの日銀でね働いてね、円高介入、もう円売り介入、円売り介入してね、あ、日本のね税金をね、国民の税金を湯水のように使ってね、欧米のヘッジファンドにくれてやってもですね、もう天下りというだけでね、 JP モルガンにね転職できて、 JP モルガンからいくらもらってんだか分かりませんが、JP モルガンの本社のね、アメリカ本社の意向通りに円高って言ってるわね簡単に高額ボーナスももらえてですね、日本が潰れようが何しようが関係ないと、まあ、そういうようなあのアナリストがいっぱいいますが、まあ、そういう人に騙されないようにですね、この人はもう本当にもう20年近くね、一匹狼で自己資金でねもう生き残ってますからね、そっちのそういう人たちのねテクニカル解説を聞いた方がいいんじゃないかなというふうに思います。そしてですね、 YouTube もね、こちら今ね自分のデイリーリポートとね、やってますが、まああとね日本のマスコミとかね、あの当てになりませんから、もう海外のマスコミのね、もう今本当に YouTube でね何でも見れますからね、もうそういうね、あの素晴らしいね YouTube 専門のねチャンネルでやってるあのニュース番組とかもありますんでね、そういうのどんどん紹介してね、もう日本みたいにねもう挨拶ばっかりでね何言ってんだか分かんないね調子やなとかねいっぱいいますが、全く国会から中継ですとかね、もう原発の時もね、あの官邸から中継ですけど、官邸なんか別に、官邸は東京電力から情報をもらってるわけで、そんなの聞いてもね何もわからないと、しかも隠蔽してるしね、情報を、隠蔽してるわけだし、そんなの聞いても全く当たりになりませんのでね、まあそういうあのわけのわかんないね官邸から中継ですから、ワシントンから中継ですとかね、そんなの、ほんで、もうさてでもやってますよね、ニューヨークのトレーディングフロアから中継ですって、何を喋ってんの、もう誰でも分かるようなことね、平気で喋ってね、もうサラリーマンアナリスト、もうね、サラリーマンマスコミ、もうそんなのばっかりですからね、日本のマスコミとかね、まあ、そういうのや、そういうのじゃなくてですね、もう本当にね、もうアメリカのね専門家がね、深く突っ込んだですね、そういうニュースをどんどんお届けしていきたいなというように思います。このねあのラッシュンタイムとかね、このアレックス・ジョーンズ、モックスニュースなんかも結構面白いニュースをねどんどん流してますんでね、あとマックス、カイザーさん、この人なんかもよくもう洞察力のあるね、ニュースをねニュース解説とかもしてますんでね、よかったらどんどん聞くといいんじゃないかなというように思います。そしてですね、今 Google プラスもねやってますが、本当に Google プラスもね見てると分かるんですがね、日本人とね あれですね、あの欧米人、まあ、イギリス英国人なんかもそうですが、もう投稿の内容を見るとね一発でね分かりますが、なんかもう欧米人とかね結構突っ込んだね話とか、結構画像系も多いですが、画像なんかも結構面白いね、画像とかいっぱい貼り付けて面白いというかね、もうなんかその日本人の貼り付けるのは本当に面白いっていうね、そういう画像ばっかり貼り付けるんですが、すごく
ね、アメリカ人とか結構綺麗な風景の写真とかもね、すごくねセンスもあるしね、なんかもう日本人の場合は今日おはようございますって言ったらおはようございますのでレスポンスがもう20件ぐらいついてそんなのとかね、なんか自分の晩飯とかランチとかペタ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 貼り付けるやつとかね、なんか朝から寿司ですとか、なんか自分が金持ちなんだかどうか自慢してるようなやつとかね、もうなんでこんなそんなことばっかり貼り付けるのかなと、もうその辺でね、もうなんかこう日本人のね、なんていうの、もう意地汚いというかね、この人なんかもね結構今ねこれは僕が貼り付けるとねすごく人気があって、あいいねいいねってみんな日本人の人はね見ていくんですが、よーく見るとですね、日本猿がね出てくる日本猿とね日本人の代表やってますが、この作者の人はですねすごくセンスもあってね、芸術的なセンスもあって素晴らしい方なんですが、多分日本人は猿じゃないかと、日本人はイエローモンキーなんじゃないかと、そういうようなね比喩的なね表現をですねこの映像の中に隠してるんじゃないかなというふうに思いますね。まあそういうところでですね、いろいろ、まあ、G プラスの使い方から見てもですね、いろいろなんか日米の違いを感じさせられますしね、やはり日本のマスコミもう本当にね、そのアメリカの中学生のね、クラブ活動のようなねマスコミが日本は平気でやってるというね、まあその辺から見てもね、まあ、あまり言うとね反日だ反日だとか言うわけのわかんないね人もいっぱい出てきますんで、まあ、これ以上言わないようにしときますが、まあこれからね、後半戦になりますが、まあ多分アメリカの債務問題はですね、来週、週末に決定する、週末または来週のに決定するんでね、まだ不安定な状況が続くと思うんで、じっくりですね、慎重にですね負けないように、頑張っていただきたいと思います。それでは失礼します。